はい、どうも皆さんこんにちは。コロソ公式アンバサダーのひでチャンネルです。今回はコロソの講座の中からイラストレーターチャン先生の講座を受講させていただきましたのでご紹介したいと思います。そもそもコロソって何って方も多いと思いますので簡単に説明させていただきますと、コロソは業界トップクラスの専門家のノウハウをオンラインで学ぶことを目標に作られたビデオオンデマンド型のオンライン教育サービスなんですよね。好きな講座を受講したらパソコンやスマホなど動画を再生できる端末さえあればいつでもどこでも授業を受けることができちゃうんです。そんなコロソの講座の中から今回は非常に人気の高いイラストレーターチャン先生の透明感あるイラストの色デフォルメと色塗りテクニックという講座を受講させていただきましたので、実際に講座を受講してみて特に良かったポイントを厳選してご紹介していきたいと思います。この動画を見ていただければ韓国を超えて世界累計2万2000人以上の受講生が選んだイラストレーターチャン先生の講座の中でも最も問い合わせが多かった透明感のある色塗りを中心に、さらにアップデートされた色塗りのノウハウを全て学べるこの講座がどのようなものなのかが分かっていただけると思います。チャン先生は透明感あふれる艶やかなイラストで世界中に愛される可愛らしい女の子キャラクター制作で人気のイラストレーターですので、このようなイラストを自分でも描けるようになりたいと思っている方や、自分の絵に合った塗り方やスキルアップのためのソリューションを学びたい方、コロソの講座に興味がある方はぜひ最後までご覧ください。またこの動画をご覧いただいている方だけに特典として、コロソの講座を格安で受講できるシークレットクーポンを3つご用意しました。今回ご紹介する講座のクーポンと合わせて、どの講座でも使えるクーポンと、英語圏の方向けコロソ.global に対応したクーポンを期間限定、数量限定で配布しておりますので、なくなる前に今すぐ動画下の概要欄からお得なクーポンを確保しておいてください。ここで重要なお知らせ。10月にコロソの自分の講座がオープンしました。どんな角度からでも描けるようになる人物画ドリルということで、全身イラストを描くときに僕が意識していること、気をつけていることなど、人物画をどんな角度からでも描けるようになるための秘訣と体の描き方の基本が全て学べる講座となっています。キャラクターイラストの基礎となる人体ドローイングのスキルを学びたい方はぜひ概要欄のリンクをチェックしてみてください。またイラスト添削のご依頼はオンラインサロンの他にセッサというサイトでも受付中です。優先してイラストを添削してほしい方は概要欄にリンクが貼ってありますので、ぜひチェックしてみてください。僕の仕事経歴も概要欄にありますので、興味がある方はチェックしてみてください。またこのチャンネルではこれからアニメーター、イラストレーター、漫画家など絵を仕事にしたいと考えている人に向けて有益な情報を発信していますので、よかったらチャンネル登録と新着動画をいち早く見られるように通知設定の方もよろしくお願いします。それではやっていきましょう。ということで、まずは今回受講した講座の講師の先生からご紹介していきたいと思います。この講座の講師、イラストレーターのチャン先生は、エターナルリターン、アズールレーン、ニューラルクラウド、その他多数のゲームや小説のイラスト制作に参加されている有名な先生なんですよね。そんなチャン先生の第2弾となる今回の講座では、構図や演出が中心だった前回の講座とは異なり、色の基礎理論に基づいてそれぞれの好みや方向性を発見することに重点を置いた講座になっています。今回の講座では4つのセクション20本の動画がセットとなっていて、チャン先生が直接講師となり、使える色の幅を広げるデフォルメをマスターする方法や、綺麗な色塗りのためのブラシテクニックのすべて、さらに見栄えのする色が使えるようになる体系的な練習方法、色塗りの完成度を高めるドローイングテクニックまで、チャン先生ならではの制作ノウハウやコツをたっぷりお話ししてくれています。ということで、今回はチャン先生の講座の中から僕が受講してみて特に面白いと思った部分を厳選してご紹介していきたいと思います。この講座の良かったところ、一つ目は、講座全体が色塗りをテーマに構成されているということです。今回の講座は何といっても色塗りに的を絞ってカリキュラムが構成されているのが最大の特徴だと思います。先ほども少しだけ触れましたが、チャン先生の前回の講座では顔や人体のドローイングからキャラクターの演出方法までイラストを描くための知識を総合的にお話ししてくれている講座で、こちら僕の方でも以前紹介させていただいたことがあるんですけど、イラストのノウハウを総合的に学ぶという視点で見たらとてもいい講座だと思います。
今回の講座ではチャン先生のイラストの最大の魅力でもある透明感のある色塗りテクニックを中心に、色塗りに関する内容だけに的を絞った洗練された講座となっているのが最大の特徴なのではないでしょうか。カリキュラムの内容を見てみると4つのセクションに分かれているのですが、セクション1は観察、絵を正しく見るための目、セクション 1.5 は今後の実習のための彩色法、セクション2は理解、カジュアル画における彩色法について、セクション3は練習、弱点を埋めるための勉強法、そして最後のセクション4では実践、チャンの彩色プロセスといった感じで、4つのセクションすべてが彩色についてのノウハウを学ぶことに焦点を当てて構成されているんですよね。そんな中で色のイメージと絵への応用というチャプターが面白かったのでご紹介させていただきたいと思います。このチャプターでは色のイメージについてお話ししてくれているのですが、これが皆さんが描くイラストにとってとても重要なパートだとチャン先生は言っているんですよね。色のイメージとは、例えば赤やオレンジといった暖色系は暖かいイメージ、青に近い色は冷たいイメージといった感じですが、日常で私たちが記憶する色のイメージというものもあるんですよね。例えば映画館と言われて皆さんは何色をイメージするでしょうか。このような色をイメージした人も多いのではないでしょうか。オーケストラのコンサートホールはこんな色、そして水族館は青系のこんな色を思い浮かべる人が多いかと思います。つまり私たちはその場にあった最も強烈な色を記憶するということなんですよね。しかし記憶の中では鮮やかに感じていたものが、実際にカメラで撮った写真を見てみるとイメージよりも色が薄いように感じることがあります。このような経験皆さんもあるのではないでしょうか。日常で目にして記憶しているものは、カメラで撮った時と目で見た時の印象とでイメージや記憶がかなり違ってくるんです。こういうのを思い出補正なんて言ったりもしますよね。そして A ちゃん先生は、良いイラストは美しい絵を見たら美しいと感じ、悲しいイラストを見たら悲しいと感じさせるような感情に訴えかけてくる内容を強調して見せることが大切だとおっしゃってるんですよね。そういった絵を描くために皆さんに観察してほしいのは、1つ目は絵で強調される色、2つ目はイメージよりも弱い実際の物体の色、そして3つ目は絵で表現される過程でその色がどのように強調されていくのかということだそうです。美しいイラストを表現するためにイメージに基づいて描くことも大事ですが、実際の色も理解しておいてどのように強調していくか、その様子を見ていってみたいと思います。こちらチャン先生が旅先で撮った夕焼けの写真だそうなんですけど、先生の記憶だと強い光の夕焼け空だったそうで、それと比べると色あせて見えるそうなんですよね。これをイメージに合うように補正していきます。本編では色の補正ツールの使い方など分かりやすく解説してくれていますが、本編の重要な部分になってきますので、ここでは割愛させていただきます。そして、ここでは実際にイラストを描く際、この背景にどのようにキャラクターを合わせるかも見せてくれています。キャラクターイラストは感情を込めて見る人から共感を得るための説得力が必要なんですが、実際の色をありのままに使うのは効果的ではないということは、ここまで話したことで学びましたよね。ではどのようにすれば私たちが感じたイメージの色に近づけて絵を修正することができるのか、講座の本編ではいろいろな方法を解説しながら実践してくれているんですよね。これだけでも背景に馴染んだキャラクターイラストになったように見えますが、ただイラストを見る人は背景ではなくキャラクターを鮮明に見ようとするので、背景と比べてキャラクターが鮮明に見えるように補正してあげる必要があるんです。背景は記憶のイメージに合わせて印象的にする、それに合わせてキャラクターは背景と区別できるように鮮明に見えるように表現する、これがイメージに合わせてキャラクターを描くということだとチャン先生はおっしゃっています。ここではただ背景のイメージに合ったキャラクターの色補正だけにとどまらず、どうすればよりキャラクターをしっかりと見る人にアピールできるのか、
そういった部分のテクニックまでしっかり教えてくれていて、これは非常に勉強になりましたね。特に夕焼けは実際の写真と記憶のイメージでは大きく色の違いが出る例だと思いますので、こういった例題を挙げて実践してくれているのはキャラクターと背景の色のギャップで悩んでいる人などにとってはとても助けになるのではないでしょうか。ありのままの色を使っても必ず美しく見えるわけではない。キャラクターの人体をデフォルメするように色もデフォルメできると言っています。背景のムードを表現する色を強調し、キャラクターの主張を抑えるような内容を省略する。そのようにしてキャラクターの存在感を表現することがキャラクターイラストを描く際に重要な工程だとチャン先生はおっしゃっているんですよね。ということで、イメージに合った補正を加えたキャラクターイラストが完成しましたが、元の背景と比べるといかがでしょうか。このように全く別物に変わりましたよね。これは温かいイメージを表現するケースですが、講座の本編では他のシーンの場合の表現方法も詳しく解説してくれていますので、気になる方はぜひ講座の本編の方をご覧ください。イメージ通りの彩色ができるようになりたい人におすすめの講座だと思いました。この講座の良かったところ2つ目は、自分の個性に合った彩色を学ぶことができるということです。この講座は彩色に的を絞った講座ということで、この紹介動画をご覧になっている皆さんも彩色の実力を上げたいと思っている人が多いかと思いますが、では彩色が上手いとはどういうことでしょうか。チャン先生はいろいろ考えた結果、色塗りが上手いかどうかは主観的な意見なので判断することはできないという結論にたどり着いたそうなんですよね。もちろん物理的な書き込みやライティング、色の選択といった技術面でのうまさはありますが、要は自分が気に入るかどうかになってくるので、100人いればうまい彩色の基準は100通りあるということだそうです。うまい絵には魅力が必要ですが、この魅力は見る人によって解釈が決まるので、そこを教えるのは難しいということなんですよね。そこでセクション2、理解カジュアル画における彩色法についてでは、皆さんが自分の好きなスタイルに合わせて学べるように6種類の違うアプローチで色を塗る方法を実践しながら解説してくれています。キャラクター描写中心、光と雰囲気中心、ドローイング中心、彩色中心、平面中心、立体中心といった具合に、いろいろな彩色へのアプローチの仕方を解説しながら実践形式で教えてくれているんですよね。チャン先生は短時間で色塗りを上達させるためには、他人から見た上手な色塗りと自分の思う上手な色塗りをしっかり把握しておくことが大事だとおっしゃっていて、このようにいろいろな描き方を見せてくれることで、自分のスタイルに合う描き方のスキルを学べるのはもちろんなんですが、自分がどのようなスタイルが描きたいのかが把握できるようになっているのは面白いなと感じました。自分のスタイルを把握して短時間で色塗りを上達させたい人におすすめの内容になっていると思います。この講座の良かったところ3つ目は、彩色上達のためのいろいろな練習方法が学べるということです。今回の講座セクション3、練習弱点を埋めるための勉強方法では、彩色の感覚を上げるためにいろいろな練習方法が紹介されているんですよね。こういった講座だと解説と実演というのが定番パターンとなってきますので、自分で実際に練習することができるような具体的な練習方法を教えてくれるカリキュラムになっているのは、受講生にとっては上達の近道になるんじゃないかと思います。中でも目の鍛錬法という練習方法が面白かったのでご紹介したいと思います。ここではチャン先生が自信を持っておすすめできる絵の練習方法を3つに絞ってご紹介してくれているのですが、まずは目を鍛える方法、面単位の色塗り模写を紹介してくれています。面単位の色塗り模写をするとき、最初に身につけるべき能力は正確な観察だとおっしゃっているのですが、正確な観察とは何でしょうか。彩色の場合、正確な観察は見た色をそのまま再現する能力ということになるんですよね。
ここでは左の絵を使って、例えばこの肌色がどんな色かを選んでいくというような練習を実践していきます。肌色はもともと黄色や茶色、肌色ですが、左側にある肌が空間色になっていますよね。こちらにある肌色がどんな色かを想像しながらスポイトで抽出してみましょう。少し黄色に近い緑を取って彩度を少し下げて、これくらいのトーンだと想像して適用してみます。でも実際に塗ってみるとかなり色が違うことがわかりますよね。違うことが分かったらこれに合わせて修正していきます。このように塗りながら徐々に正確度を上げていって同じになるまでやっていきます。これくらいでほぼ同じになりましたよね。イラストの中では一見肌色ですが、実際にはかなり緑色だということが分かりましたよね。このような色でも私たちの目には肌色として認識されてしまうんですよね。このように正確な観察をする過程では、目が周囲の色や空間色に惑わされず、正確な色を捉える練習がメインになるので、今のようにカラーピッカーを活用して色を抽出することが最も重要になるそうです。そして最も意識する部分は、スポイトを使って自分が想像する色と実際の色がどれだけ違うのかという部分を把握することだそうです。この練習を進めると大体パターンが出てくるそうで、例えば自分が見た色が実際の色だと思って騙される場合、これは肌色だからといってこのような色を塗ってみると全然違いますよね。このように騙されるパターンの人はもう少し空間色を意識する必要があるということになります。緑色の光が入ってきているので予想よりもさらに緑だと思って塗るべきですが、このように塗るととても明るくなってしまいますよね。明るくなってしまう人は絵全体の光は少し暗いので自分の考えよりも暗くすることを意識します。こんな感じで色を正解に近づける工程を意識することで自分が騙されるパターンを把握できるようになるんですよね。それが正確に色を観察する近道となるようです。ですのでこの練習の場合は細かいタッチは必要なく、左側にある色を想像しながら模写を描き進めていきます。実際にこの練習をチャン先生は実践してくれているのですが、色だけでどんどん模写が完成していくのは本当にすごいなと感心させられますよね。講座の本編ではこの他にも彩色感覚を高めるための具体的な練習方法を紹介してくれていますので、続きが気になる方はぜひ講座の本編をご覧ください。彩色感覚を養う練習方法を知りたい人におすすめの講座となっています。ということで今回はコロソの講座の中からイラストレーターチャン先生の透明感あるイラストの色デフォルメと色塗りテクニックという講座を受講してみた感想をお届けしてきましたが、いかがでしたでしょうか。このようにコロソの講座は有益な情報がぎゅっと詰まった内容となっているので興味を持たれた方もいらっしゃると思いますが、とはいえ講座を購入するのに心配な部分もありますよね。例えば動画の視聴期限なんかは気になるところだと思います。他の有料の講座の中には視聴できる期限が決まっているものもあって、そういうサイトだと講座を購入したはいいけど忙しくなってしまってなかなか講座を視聴できないまま視聴期限が過ぎてしまい、ただただ無駄なお金を払うだけになってしまったなんていう心配もありますが、コロソの講座は一度購入したものは無期限に、しかも何度でも視聴できます。これなら講座を購入したはいいけどなかなか時間が取れない方や、後でまとまった時間を確保して一気に見たい方でも安心ですよね。あとは講座のボリュームも気になるところだと思いますが、コロソの講座は1講座につきだいたい20から30本ぐらいの動画で構成されていて、時間にすると約20時間ぐらいのボリュームになります。今話題のプロの方がこれだけの時間を割いてしっかりと教えてくださっているので、内容に関してはとてもいいものだと思います。価格は各講座ともだいたい2万円前後となっていますが、20時間分のプロのノウハウが直々に学べると思えば僕はむしろお買い得かなと思いました。この動画を見てコロソの講座に興味を持ってくれた方は、タイトル下の概要欄のところにリンクが貼ってありますので、ぜひチェックしてみてください。期間限定でチャンネル登録者様向けにお得なクーポンも配布しております。
こちらのクーポンは今回ご紹介した講座に限らずどの講座でもご利用できますので、気に入った講座があればぜひ受講してみてください。シークレットクーポンはコロソ.global にも対応していますので、英語圏の方も気になる講座があればぜひ受講してみてください。私はイラストレーターのチャンです。コロソでお待ちしています。ここで重要なお知らせ。ライブ配信で描いた絵をまとめた本、イラストスキルアップのための絵の練習ノートがブースにて発売中です。下書きと線画がセットになっていますので、テクスや迷い線、人物を描くときにどこにポイントを置いているのか、どこを省略しているのかなど、絵を描くときの参考に、全身キャラクターを描くために必要な描き方のヒントや、ポーズ集としてポーズのアイデアの参考にも使える一冊となっていますので、興味がある方は概要欄のリンクをチェックしてみてください。またひでチャンネルオンラインサロンでは、イラスト添削など絵が上手くなりたいと思っている人に向けていろいろなことを発信しています。コミュニティも充実していますので、もっと一緒に勉強したい方、お絵かき仲間が欲しい方はサロンの方もぜひご利用ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。